はい、どうも皆さんこんにちは、アクトルブログです。今回なんですけど、タイトル通り懸垂、腕立て伏せ、そして腹筋、この3つの自重トレーニングを行う上で少しね、やり方、そしてポジション、これを変えるだけで普段のトレーニングが2倍、いや3倍、いやいや5倍ぐらいね、きつくなるし、効果がね絶大に出てくるトレーニングのやり方っていうのをご紹介していきます。基本的にやることっていうのは懸垂、腕立て、腹筋、これはね全く変わりません。ただ引き方だったりとか押し方、そして腹筋のやり方少し変えるだけで全然ねいつもの自重トレーニングとは比べ物にならないぐらい効果的にできます。まずは懸垂、これをね教えていきたいと思うんですけど、懸垂をやるときに皆さんがよく知っているのは普通にねこうやって胸を張った状態で引いていくやり方、あとはワイドプルアップといって手を広くした状態で引いていく、この懸垂の方法、そして最後は手をね狭く持ってこういう懸垂の方法、この3つが結構ねメジャーな3つの懸垂の方法かなっていうふうに思うんですけど、今回広背筋にめちゃめちゃ効いてくる方法、このね手を狭くした状態、これで行っていきます。ではどうやって効かせるかというと、肘、これをねなるべく近づけてください。そして近づけたらその位置から離さない、これを意識して行ってください。肩の柔らかさだったりとか関節のね可動域があると思うので個人差がありますけど、肘がねつく人はついたまま行ったら一番広背筋には効いてきます。そして上げる時よりも下ろす時を意識してやってもらいたいなと思います。下ろす時に肘を閉じることで広背筋がすごく刺激が入るので、肘をなるべく下ろす時は開かずにゆっくり下ろしてください。回数は別にね10回も20回もやらなくていいので、懸垂が5回できる方っていうのはこれを3回頑張ってできるようにしてください。10回できる方は7回から10回頑張ってできるように頑張りましょう。はい、ではね次腕立て伏せ、腕立て伏せを2倍3倍、いやいや5倍きつくしていく方法、何を使うかというと壁、これを使って行っていきます。普段ね皆さんが腕立て伏せをするときにかかってくる負荷っていうのはこういう形で1、2、1って行うので、上下これにしかね負荷がかかってこないと思うんですけど、この壁を使うことによって上下プラス前後こういう風にね負荷がかかってきますから、めちゃめちゃきついです。どういう風にやるかっていうと、自分と水平になるぐらいの高さに足を乗せてください。そしてこのまま壁に向かってこっち側にね手で押してください。こっち側に手で押さないと足がズドンと落ちちゃうから、しっかりと手をこっちに押しながらそのまま下に下げて上に押し上げます。この腕立て伏せの方法なんですけど、胸筋に効かせていくっていう腕立て伏せの中ではこの腕立て伏せのやり方が一番効くし一番きついと思ってます。これね、いろいろ腕立て伏せってバリエーションあるじゃないですか。10回もやらなくていいんで、まずは3回ずつ行えるようにしましょう。普通にベーシック腕立て伏せ3回、ワイドプッシュアップって言って手を広げて今のを行うのが3回、そして最後は今のね手幅を狭くした状態で行う、このやり方を3回ずつ、これがねできたらね腕立て伏せ10回やるよりも全然効いてきます。頑張ってやってください。膝を伸ばせない方は膝を曲げた状態でもいいので、ここから曲げてこういう感じでやりましょう。でもね、膝を曲げてしまうとこっから上じゃなくてこっちに押し出せるんですよね。だからこういう状態になっちゃわないように気をつけてください。こうなってしまうとかかってくる負荷が胸筋のみにかかってこないのでもったいないです。だからしっかりと膝伸ばす、もしくは膝を曲げて行うんだったら上下運動できるようにしてください。はい、ではね最後腹筋の方法、これをねレクチャーしていきます。腹筋なんですけど、皆さんが知ってるクランチ、足をついた状態で1、2、このように行う腹筋の方法皆さん知ってると思うんですけど、これを行うのにやり方を変えるだけでかなり効いてくる方法があります。それはどうやってやっていくかというと、少し足を開けてください。そして上に上がっていくときに息を吐きながら上がっていきます。息を吐きながら上がっていくときに10秒間かけて上がってください。息を10秒かけて吐き切る、で上がりきる、そこから吸って10秒下ろしていきます。これがねすごく大切な動きになるので、これを意識しながら腹筋というのを行ってみてください。はい、どうでしたか皆さん。たったねこの3つのトレーニング、
懸垂腕立て腹筋って皆さんがねよくよく知ってて普通に鍛えてる方っていうのは普段ねやられてる方多いと思うんですけど、このやり方を知らない方っていうのは結構多いです。自重トレーニングっていうのは、ウエイトトレーニングでもそうだと思うんですけど、方法を変えればきつくなります。ポジション、姿勢、そしてバリエーション、あとは息の使い方、これを意識して行うだけで本当にね、普段やってる自重トレーニングっていうのが2倍、3倍、いやいや5倍きつくなってきます。今後はいろんなバリエーションでこれをレクチャーしていきたいと思います。いつもはね自重トレーニングは僕はコツコツコツって言ってるんですけど、自重トレーニングって本当にね簡単なトレーニングに見えても、息の使い方だったりポジション、姿勢、そしてやり方によって全然ね皆さんが思うよりきつくできます。なので今後はどうやってコツで楽にできるようにするかっていうところも教えていきますけど、どうやったら簡単なトレーニングをやり方一つでかなりきつくして、そして効果的にできるかっていうところも教えていきたいと思います。まあね、こういうね簡単なトレーニングであれば自重トレーニングの初心者の方であってもチャレンジっていうのはできると思いますから、皆さんぜひね、僕のチャンネル登録をして次ね教える内容っていうのをお待ちください。それではね皆さん、今回はご視聴ありがとうございました。またねトレーニング一緒に頑張って目標夢を叶えていきましょう。じゃあ今回はこの辺で終わりたいと思います。また次回の動画でねお会いしましょう。さようなら。